番とか、ね、2番あたり、それから3、4、5、うん、うん、そうそう、腰椎が非常に固まっているんですね。だから自力で自分で、背骨の自力運動療法で緩めていくっていうことすごく大切なんやけど、まあそれまでにやっぱりそのサポートしてあげることも必要なんです。だからかげちゃんの場合やったらこれが行きにくいね。あ、だいぶ行くようになったね、かげちゃん。だいぶ行くようになったね、これ。あ、そう、うん、こうやってこれも、うん、これもバランス、ここのバランス、こっちとこっちのバランスね、バランスね、ここね、こっち、ここ行きにくいね、かえちゃんね、ね、こっちが、ここのとこに行きにくいね。だからこのお腹、ここの詰まりを取る感じ、ここの詰まりを取っていくね。で、ここでもこのバランスがあります、ね、バランスがあります。はい、詰まりを取って、詰まりを取って、で、これで、うん、背骨をここからこうやって背骨の詰まりを取っていく。だから自力の分と他力の分とうまく合わせてやっていくのね。こうやってね、スーッとこうやって伸びてる。バランス、バランスですよ。だこれも木やからね、そう、木で動かさないと、そうそう、これ力で動かさない。これでこう、この足をこういうふうに動くとかっていう足をこう、よいしょ、うん、こっちをこっちを上げる、はい、っとこっちを上げれば、こっちあ、ルミちゃん、あのこっち見て、見て、一回見て、イメージしっかりちゃんとして、ここで木が動いていってる、わかる？ここでこういう木が動いていってる、木が動いていってる。で、動かしながらここ、これ、わかる？ここ、ね、こういうエネルギーが、ね、ただただこうしてるわけじゃない、ね、エネルギーがこう動いていってる、ね、こう動いてる、ね、スーッと、ね、で、ここの背骨のところから背骨の、ね、背骨というかこの腰の筋肉ね、腰の筋肉から伸びてきてる。かえちゃん分かってる、うん、ね、うん、股関節を動かしてるけども、動かしてるのはここの背中の方から動かしてきてる、ね、何をするか、その意図っていうのはすごく大切ね。ね、ここのところでこうやって、これは股関節動かしてね、股関節動かしてます。ね、股関節動かして、ね、股関節動かして、ね、この膝を動かすのをこうやって、これ膝を動かして、ね、だからこの自分の腹、うん、腹で動かしてる。だからすごくその丹田の今日自力やったでしょ。だからこの自分の中心、この腹で、腹で動かしてね、スッ、はい、スッ、スッ。で、ここの膝もこうやって、これ膝動かしてね、膝、膝も、ね、ここ膝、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 で、こうやって、ここもちゃんとこうやってね、腹、腹を動かした。腹を動かすから手を動かすとこうなるね。ね、これは実は腹を動かしてる、うん、ね、腹、うん、腹を動かすからこうやって腹の、腹でこうやってこうやってこう、ね、伸びていくでしょ。単で動かしてる、うん、右と左と全然違うでしょ。伸びた、これ足が長く感じて、うん、これ足膝を押さえてみて、こっち、うん、
で、グッとこっち膝曲げてみて。ね、うん、で、今度こっち。こっち。うん、はい、曲げて。うん、はい。うん、で、ここ、こっちとこうやって押さえて、うん。こっち側から起き上がってみて。あ、この腰から、うん、そっち側から。おー、うん、行くでしょ。で、はい、反対から。ちょっと辛いでしょ。辛いですね。うんうん、なのでこれだけサラー出てるわけね。ここ伸びますね。伸びてるでしょ。うん、はい。だから自力的な部分と他力的な部分、ね、で、うん、自力でも。